ロシアとウクライナが戦争をやっている裏で、日本と韓国は共にアメリカのロッキード・マーチン社の手による第5世代戦闘機 F-35 ライトニング2の導入を進めているよ。だが、現在のところ、その戦闘機のあり方と運用をめぐって様々な議論がなされているらしいな。韓国は日本に対抗したがる説があるもんね。そんなに意識しなくてもいいのに。それだけ日本の優秀さを知っているってことかもね。さて今回は、冒頭でも述べた通り、アメリカのロッキード・マーチン社の F-35 ライトニング2の導入を日本と韓国が進めていることについて解説していくよ。それじゃあ行ってみよう。日本は F-35 ライトニング2通称ゲームチェンジャーの陸上滑走路向けの A 型を105機、短距離離陸垂直着陸が可能な B 型を42機の合計147機を2020年5月現在で、導入計画数としてほぼ確定しているような状態だったんだ。戦闘機市場において韓国では A 型を40機導入する計画が進められているんだけど、日本との保有数の差が3倍以上になっていることを憂慮する声が韓国国内から様々な意見が飛び交っている反面、国防費の使い方には関心する部分もあると思っているよ。この件に関しては韓国らしい反応といえばそこまでかもしれないが、この現状を放置すれば日本に東アジア地域の絶対的な航空兵力の優位性を与えてしまうことになるという、お決まりの日本脅威論を吠えていて、これまではお家芸という言葉で収めていたが、ここまで来るとお国芸に言い換えないといけないだろうな。この話を抜きにしたとしても実際韓国の航空戦力としては、当初60機を導入することを予定していた F-35 ライトニング 2A 型を20機削減した理由として、国産の 4.5 世代戦闘機 KF-X の問題を多数抱えていると考えられるほか、国防費の分散も視野に入れて海上戦力に配分したという指摘もされているんだ。以前より韓国がインドネシアと共同開発を進めていた国産の 4.5 世代戦闘機である KF-X に関しては、2020年12月7日の海外メディアの情報によると、インドネシアが韓国との戦闘機共同開発を完全に放棄し、フランスとの新規契約を推進中という話が報じられたみたい。インドネシア自体が他にも韓国の貴重な兵器輸出大対象国となっていることは事実であったが、その中で潜水艦も韓国からの導入を進めていたところ、こちらに関しても追加の建造分をキャンセルして他国との新契約を進めているという韓国にとっては経済的な痛手を負う話だな。この代替となる潜水艦に関してインドネシアは、現在ウクライナ戦争で大活躍中のバイラクタル TB2 を排出したことで軍事産業が潤っているトルコ経由で、ドイツ製の通常動力型を非対機依存方式に備えたものを調達する考えに変更したため、韓国に対して連続のしっぺ返しを仕掛けておりお気の毒にと感じている反面、日頃の行いの招いた結果であると一部で指摘されているね。確かに KF-X 戦闘機や潜水艦の問題に関するインドネシアの契約をめぐる態度に関しては、国家としての国際的な審議上からはどうなのかともいう心情もあり、こういった視点から見れば韓国は被害者と言えるのかもしれないが、詰まるところ双方に問題があるのは間違いないだろうな。韓国の今までの行いを考えれば仕方ないっていうしかないもんね。この F-35 ライトニング2の調達価格に関しては表に出ている他にも付帯する費用が当然あり、それには導入する機体数のロットなども関係しており、計画段階で正確な単価を算出することは困難であることは、日本も同様で当初は約119億円相当であると公式に報じられていたんだ。この算出された費用は2020年度に日本で予算計上された金額を元にして報じられており、A 型3機で281億円、B 型6機791億円の機を平均して計算された金額であり、これが単純計算であれば A 型94億円、B 型132億円の単価ということになるよ。しかし、日本の調達費用と比較して韓国は A 型40機を合計で約6400億円となっており、1機あたりの価格を計算すれば単価約160億円に相当に値することから、かなりの割高価格でアメリカから買わされたと指摘する声も上がっているのは仕方ないね。ここに来て日本に負けずと国防費を上げてきている韓国は、最大であと残り20機ほどの F-35 ライトニング 2A 型戦闘機を追加で購入するかもしれないとしており、アメリカに足元を救われているように捉えられても全く不思議な話ではないな。仮に韓国が追加20機の F-35 ライトニング 2A 型を発注できたとしても、合計での導入機数は60機であり、日本の半分以下であることには違いないわけで、アメリカ側からすれば韓国側の当然のコスト限度という認識なのかもしれないね。腹の内ではいいかもとでも思っているのかも。かもだけに。さて、こうした機体の調達にかかるコスト以上に、F-35 ライトニング 2A 型を納入するにあたり韓国内で発生してきている問題が、
通常のメンテナンス以外の重整備を日本ではなく自国内で行えるように変更しろという馬鹿げた発言なんだ。元からアメリカと韓国の契約上でも F-35 ライトニング2戦闘機の整備拠点はアジア地区では、日本愛知の三菱重工業の工場またはオーストラリアウィリアムズタウンの整備工場に限定されているにもかかわらず、ここに来て韓国の都合で契約を保護にしようとしたのだから呆れて物も言えないよね。これに対してアメリカ側は韓国に限らず、最新鋭の第5世代戦闘機である F-35 ライトニング2の機密保持は必須であるため、日常の整備以外の重要なメンテナンス作業は集約することを前提に契約しているはずなんだ。お門違いの話でもあるが、インドネシアが韓国との潜水艦や KF-X の契約を保護したことを逆恨みしたかのように、韓国自身が敵対視する日本で自国の F-35 ライトニング2戦闘機の重整備をされることに我慢ができず、急に手のひらを返したとしか思えないな。どうしても韓国が日本での重整備を拒否するのであれば、契約上、残るアジア地区の整備拠点であるオーストラリアを使用するしか選択肢はないよね。これを韓国は自国でも実施できるようにしろと自己中心的な発言をしているってわけだね。しかも日本やオーストラリアよりも安価な費用で自分たちが F-35 ライトニング2の整備を韓国で行うことができれば、残るアジア各国の同期の整備費用も自国に取り込めると計算しているというのには唖然としたよ。アメリカが韓国に設置許可を行う可能性は限りなくゼロに近いと思われるが、この整備工場をめぐった顛末がどのようになるのか一応注意してみておく必要があるだろうな。現に韓国空軍司令部広報担当者は空軍内部でもどこで整備を受けるのか何も決まっていないが、日本の国際整備拠点で韓国の F-35A が分解整備されることを国民が受け入れるのは難しいだろうと述べており、さらにオーストラリアのウィリアムズタウンや米国のフォートワースで整備を受けると、今度はコスト問題が発生するので今すぐ決断を下ろせない状況だと説明しているよ。日本を拒否しなければならない状態であれば、コストを負担してでも豪州のウィリアムズタウンへ飛んでいくか、米国ロッキード・マーティン社の整備チームを韓国に招いて整備を行うオプションもあると後付けされたんだ。まだ運用開始したばかりの F-35A の大規模メンテナンスが必要になってくるのは、順調に言っても6年から7年先の話なので仮にその時になって日本との関係が良くなっていれば、日本の国際整備拠点を利用することもあり得るという上から目線で広報担当者が語っていたみたい。そうは言っても韓国空軍の本音としては現段階で一番安く済む日本の整備拠点を利用したいのは山々だけど、現状は自国民の感情を憤慨させてしまうため使用の判断を先延ばしにして日韓関係が改善する可能性を願っているのかもしれないね。それじゃあ今回はこの辺で。次のコーナーに行くよ。ここからは僕の雑学の時間だよ。待ってました。今日の雑学は、砂漠についてだよ。みんなは世界で一番大きい砂漠を知ってるかな？そんなの知ってるよ。鳥取。サハラ砂漠だよね。おい、今絶対鳥取砂丘って言おうとしただろう。違うよ。福岡弁が出たとよ。とっと音でそれに聞こえただけだよ。まあまあ落ち着いて、サハラ砂漠は間違っているよ。え、他にも砂漠ってあるっけ？それを今日は解説していくよ。まず砂漠の定義なんだけど、具体的な砂漠の定義について紹介していくよ。砂漠とは以下の定義を満たす土地のことを意味するんだ。つまり、年間降雨量が 250mm 以下の地域で、降雨量よりも蒸発量の方が多い地域なんだ。この砂漠の定義からすると、その土地の砂の量や気温などはほぼ関係がないことがわかるよね。そのため、サハラ砂漠のような場所でなくとも、暑くない地域にも砂漠は存在しているんだ。つまり暑くなくてもその条件を満たしていればどこでも砂漠って言えるってことだよね。うんうん。ならもしかして、世界最大の砂漠って、南極か？北極か？お、正解だよ。正解は南極なんだ。え、でもどこが砂漠の部分なの？実は南極自体が巨大な砂漠になってるんだ。南極の年間降水量は平均して 100mm 未満であり、年間降雨量が 250mm 以下の地域の定義を満たしているんだ。そのため、南極は巨大な砂漠であることがわかるよね。南極の中には、実際にマクマードドライバレーと呼ばれる、氷や雪などがない土地も存在しているんだ。マクマードドライバレーは極端に湿度が低いことから水分があまり存在しないため、雪や氷も存在しないんだ。マクマードオアシス、ドライバレーなどと称されることもあるそうだよ。南極にそんな地域があったんだね。氷の世界とばっかり思っていたよ。ちなみになんだけど、サハラ砂漠って何位の大きさなの？それなんだけどランキングで表すと、1位が南極、2位が北極で3位がサハラ砂漠になっているんだ。砂漠のイメージがこれで崩れたな。確かに、でもすごくためになったね。うんうん。
それじゃ今日の動画は終わりだよ。よかったら、チャンネル登録してね。